オッケーおばあちゃん、どう？いい家でしょ？次はシニアのクールな部屋を見せてあげる。シニアって言っても高校の最上級生の方。おばあちゃんじゃないよ。いやごめん。でも年取るっていいよね。シニア割引使えるし、世界の終わりも気になんない。だって長くてもあとリリーもいるよ。はい、おばあちゃん、マイリンのこと怒らないでくださいね。マイリンったら何にも考えずに喋っちゃうから。私たちの部屋死ぬほど見たいでしょ。いや、死ぬほどってほら、ものすごくって意味でこういうのじゃないですよ。部屋見せてあげよう。そうだね。見ておばあちゃん、私のベッド。リリーのファンキーなシャンデリア、まだあるよ。そっか、あれが見たいんでしょ。ハンナのクローゼット。ちょっと待っててね。何？どうなってんの？アンプ吹っ飛んだみたい。やっちゃった。二人とも遅刻したくないだろ。早く学校行けば。パパ。はっ、受けた。競馬って馬だから。いいね、競馬馬だから。ほらリフォームのお礼に。学校行かずにパパのジョーク一日中聞いていたい。本当。よく思いつくよね。テレビに出ればいいのに。テレビそう出た方がいい。